こんばんは。なんかメイクしてたのにメイクも崩れたし。明日はおしゃべり会ですので、準備っていうさ、何を持っていけばいいのかさ、とりあえず服は持っていくけども、あと飾りとかも持っていくんだよね。とかあるじゃん。これアイス。そう。そう、今日はね薪だったんだよ。今日は薪だったのに崩れました。なんかいろいろあるよ。さてどうする。なんか面白いものがある。ねこれくっつかない。ほら見て、なぜや。あ、これがあった。これはくっつく。いちご。何持っていこう。何を持っていけば、見て、カップとかあるよ。何を持っていこう。どれがいい。みんな色々あるか。コップ、飾り付けです。飾り付け選び。でもなんかどれもかわいい。めっちゃめちゃかわいい。おお、強力だ。でもフライドポテトはないのですよ。コロッケならあるんだけどね。コロッケは自立しなそうなね。コロッケ
いちごもあるけど、確かにね。おお、危ない。テープ自立しないんだね、これもね。多分グラグラする、グラグラするから。でも割とどれでも持っていけるよ。どれがいい？ちょっと全部画面に探すのがむずい。やばい。これファンの人得意かな？指に挟んで持つやつ。どれがいい？お菓子は300円までだよ。え、なんか花火上がった。花火が上がったな。にぎやか。どうしよう。牛乳ね、すごい。なんかさ、牛乳パックをさ分けれるようにさ、コップを置いてあるってこと？ほら見て、すごく気遣いのできるファンの皆さんですね。確かにでかいもんね。小人の世界だったら1リットルっていう意味。素敵ね。なんか生誕委員の方とかでこれにはこだわりがあったので、これを持って行ってくれみたいなのであったりしましたか？これは持って行ってくれみたいな。ありませんだってですよね。全部多分これセットですもんね。セットでね。どうしよう。全部かわいいけど、全部かわいいけどさ、毎回持っていくってなるとさ、なんか、うん、どうしましょう。じゃあこれは、悩み中。てかさ、そう、ファンの方のディスプレイでどういう風に置いてあったかさ、写真を一旦見たいよね。
これでおままごとしてもう遊びたい気でいるもん。じゃあバランスを今見てみると、でもこれはさ、なんかファンの方の気遣いで、お優しさ採用です。これは選抜、選抜。このケーキたちでどれを持っていくか。え、全部持っていく？ね、全部持っていった方が楽しいよね。全部持っていく？重いけど。選べないよ、やっぱり。てか置けるのって感じだけど、あのファンの皆さん、 NGT のおしゃべり会に行ったことのある方に聞きたいのですが、おしゃべり会は置ける場所があるんでしょうか。てか置いてるメンバーはいるんでしょうか。いるんでしょうか、果たして。あるよ、並ぶんじゃない、あるよ、机があるからね、だって。うんうんうん、置いてるメンバーいる？じゃあ机に置けるんだね。加湿器もあったんだ。加湿器置いてるメンバーいたら面白いね。それひなたさん、加湿器置いてたんだ。加湿器を持ち運ぼうってなってるのかな。それは素晴らしいな。じゃあ置きます。転がらないものたちを置きます。っていうか正面から見て見えるものたちを置く。そう、ささっと置けるもの。あたたたた、よいしょよいしょ。なんかコロッケも捨てがたいな。捨てがたいと言ってもさ、何もう置けないよね。でもね、そうですよね。寝ちゃうからね。寝ちゃうから置けないのよ。
楽しい。花江ちゃんぬいぐるみ持ってればおままごとできるよ。ぬいぬい。コロッケはお留守番かもしれない。でもこうやって置けばでも何かわからないよね。こうやって置いてもね。よいしょ。コロッケは選抜で。よいしょ。これはファンの方からのプレゼントです。プレゼントっていうかディスプレイですね。そう、ディスプレイ。去年の生誕を。連絡が来て、はい、すいません。楽しいこれ。楽しい。てか、ハイブ長岡？ハイブ長岡に行くのが初めてかも。わかんない。小さい頃行ったことあるかもしれないけれども、ハイブ長岡は初めてだもん。だもん、初めてだもんって。初めてかも。初めてな気がするよ。ハイブ長岡。バスタイムズ見たよ。だってありがとうございます。とっても楽しいドライブでした。ドライブでした。はい、とっても楽しいドライブでした。スイカ重そうだった？美味しそうだった？スイカは10キロ以上あるってびっくりするぐらい重かった。スイカ落とさないかドキドキしたって。わかる。私もこれ落としたらやばいと思いながら持ってた。これ落としたらやばいって思いながら運んでた。重さめっちゃ伝わりました。そうでしょ。うちのプーちゃんよりも重いよ。リリコよりも重いよ。重かったよ。重かったよ。やばかった。もう家具を持ち上げてる時よりも重い。
あんなに重いものを持ったのは初めてでした。はい、スイカはお土産でしたよ。はい、スイカ、あのスイカ大きいので最近はほぼ毎日スイカを食べております。こうやって収穫時期をね分かるようになったの。でもなんかね、自分でね、なんていうの、専門のない方が叩いて、ああこれはこうですねって言ってるのは、あの違いが分かるんだけど、自分で叩いてるとなんか慣れないから、そう叩き方が分かんないから、そう分かんない。叩く音が小さかったら大きい音が出ないか分かんないから、ちょっとポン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 ってしても分かんないし、うん、毎回同じ手の強さで叩けないのよね。そう、わかんないのかよね。スイカ難しいです、奥が深いです。そうなんです、難しかったですね。明日はおしゃべり会です。明日はおしゃべり会です。とても楽しみです。頑張ります。頑張ります。っていうお話でした。そう、なんかさ、布団じゃない服を畳んでもうしまっちゃうと、シワになるかなと思って、まだね干してるんです。そうだから、どうしようかに、わかる、忘れないようにしないと。頑張ります。喉は持ちます。頑張るよ。緊張してる、だって、まあどうなんだろうな。でもさ、明らかにずっと初めての人で、ずっと初めての人ってなったら緊張するのかな、どうなんだろうな。めっちゃ緊張してます。私はさっきまで昼寝
ていうか何、夜寝をしていたので、あのちょっと眠いんですね。ちょっとそして眠いんですね。はい、眠いんですね。ふわふわ。今日は明日は早起きですよ。明日は髪の毛もくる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 で、なのでくるくるです。でも明日はくるくるだけど、次はくるくるじゃない、ストレート、くるくるストレート、ストレート、くるくるストレートみたいな感覚だった気がする。はい、明日は巻き髪です。浴衣も着るし。でもね、そう、巻き髪でさ、浴衣から着替えたりっていうさ、多分初めてだからさ、時間の感覚みたいなものがあんまり分かってなくって、体感みたいなものもそうだし、だからなんか浴衣だけどまとめ髪は厳しいかもしれないっていうところがあります。浴衣に巻きで下ろしとかかもしれない。そう、ほどくだけだとさ、やっぱぐちゃぐちゃになっちゃうから、だからといってずっとアップなのもうんって感じだから、おろしにする浴衣だけど。そう、自分でやるってなるとやっぱりね、時間がかかっちゃうのよ、慣れてないから。完売だと押すかも、確かに。そう、慣れてないからね、三つ編み、ただの三つ編みでも時間がかかっちゃうのよっていうことなの。大人の時間がかかっちゃうの。から全部おろしになるかもしれないけど、浴衣はこうしてるかも。じゃあこうやってよかな。これならなんか変わった感ある。でもどうだろうな、そうしようかな。明日は夏で暑いので崩れないようにガッチガチにします。ガッチガチ、待っててください。そう、飾り付けもたくさんあるので、そう、すいません、なんかめっちゃビニール袋で、そう、待っててね。緊張してきたぞ。だって緊張してきたの。そう、私はでもさ、最初の部が浴衣だからさ、とりあえずファンの人は何言うか忘れちゃったら、ああ浴衣似合ってるねって言えばいいんだよ。ああ何言うか忘れちゃった、浴衣似合ってるねって言えばいいから、浴衣だから大丈夫。そう、とりあえず忘れたら褒めておけばいいんだよ。ああ
あ今日の服めっちゃ似合ってるねって何言うか飛んだら褒めておけばいいんだよ。今日ちょっと可愛いねとか言っておけばいいんだよ。言っておけばいいんだよって、私のおしゃべり会に来る人に対して私への言っておけばいい。何これ、とりあえず褒めてみればなんとかなるで。とりあえず褒めてみる作戦。今日も可愛いねー可愛いねー。明日はすっごく朝が早いので、褒めてリカさんが喜びました、喜びます。え、でもさ、1部も褒めていいと思うし、2部も小悪魔だから褒めてもいいと思うし、そう。でもね、夏デッド私服もめっちゃ可愛いよ。褒めポイントあるよ、多分。だから、大丈夫。どの部でも褒めていいよ。褒めていいよ。褒めていいよって何？あの違うね、言うことを飛ばしてしまったらとりあえず褒めるっていう、そうそう、あの何、褒めてほしいというか、あの言うことを飛ばしてしまったら、いつもリリカちゃんのことを応援していて劇場公演でもみたいなことを考えてきたのに飛ばしてしまったら、そうとりあえず褒めておけば大丈夫だよっていうこと。そう、感想を考えてくるとかね、歌唱力の少女 A を歌った時にとか考えたのに飛ばしちゃったらっていう、はい、何でもいいんです、飛んだ時用です。出番が近づいてくると飛ぶのよ。スカパン申し込んでリカ様のサイン入りなお写真もらったよ、だって。お、そうなんです。歌唱力ナンバーワン決定戦の時にね、サインを書いたんです。サインを書いたんで、スカパーに申し込むと、そうサイン入り生写真がもらえるので、ぜひスカパーよろしくお願いします。レアなのでね、あ、多分もうやってないだって。ああ、もうダメなんだ。この後歌唱力ナンバー決定戦の舞台裏の放送ある。あ、告知をせねば。じゃあそろそろちょっと早いけど告知するし、壇上を読もうかしら。いきます。13位ウィル6番さん、12位イカッチさん、11位マーチさん、10位チャーちゃんさん、9位マシオさん、8位ヤス太郎さん、7位ショウさん、6位ズロロさん、5位クリキントン長官さん、4位タカラさん、3位ベロさん、2位カンクロウさん、1位リエちゃんズさん。はい、ありがとうございます。寝起きでしたが、昼ね、夜ね、はい、とても楽しかったです。
そうだな、うん、明日も会いましょうですし、はい、スカパースカパー、うん、お口もします。それではおやすみなさい。